こんにちは。株式会社カーコンセントコストの矢野浩二と申します。今日はフィアットグランデプントのご紹介をしていきたいと思います。このフィアットグランデプントなんですけれども、もともとですね、フィアットプントというですね、イタリアのコンパクトカーというので、デザインがですね、ジウジアーロっていうイタリアの巨匠と言われているですね、デザインで作られた車としてですね、結構有名な車になるんですけれども、このグランデプントっていうのはですね、もともとの3ドアハッチバックのこのフィアットプン、フィアットプントっていうのをですね、4ドアの4人乗りで、ちょっと一回り大きくしたサイズということで、発売されております。で、車としてはですね、後ほど、居住スペース等もですね、車の中で、どういうふうな使い勝手があるかっていうのもですね、動画を通じてご紹介をしていきたいと思うんですけれども、特筆すべきはですね、やはりこのデザインだと思うんですね。で、前から見た時にですね、私はアストンマーチンをすごく彷彿させるようなデザインだなというふうに思いました。で、全体的にはですね、フィアットプントもそう、もともとのプントもそうなんですけれども、コンパクトカーでこう普通の国産のハッチバックの車っていうのはいっぱいあると思うんですけれども、どこか違うおしゃれ感っていうかですね、ちょっとした違いだと思うんですけども、それがですね、乗っててやっぱりなんかデザイン的に美しいなとか、機能的にもやっぱ素晴らしいなと思う面がですね、随所に感じられる車だというふうに思います。で、ハッチバックのですね、こういった車にしてはもともとのですね、新車の価格っていうのも確か230万ぐらいだったと思いますので、だいたい乗り出しの金額というのも300万までいかないんですけど、200数十万のですね、支払いをされたような車だと思うんですけれども、それがですね、非常に今買いやすくなってきているというのがありますので、その魅力も含めですね、お話をさせていきたいなというふうに思います。はい、外装内装ですね、ちょっと解説をしていきたいと思います。まずね、この色がですね、私自身この車をですね、仕入れるにあたって、下取りとかではなくてですね、市場からこう仕入れてきた車になるんですけど、この色っていうのが絶妙にいいなっていうふうにこうまず思えたんですよね。これがそうですね、結構大きなセダンとかになると年配の人が乗るようなイメージの色にも捉えかねない感じの色だと思うんですけど、このスタイリングにこのブルーのこのカラーっていうのがこうたまらなくおしゃれだなと。女性でこういう車に乗ってるのとかを見るとですね、この方すごいファッショナブルだなというふうにこう感じてしまう色合いだなというふうに思いました。特にですね、やっぱその車っていうのを、そうですね、私も表現が非常に難しいんですけど、すごくこう女性だとおしゃれにいろんなバッグにこだわってみたり、靴にこだわってみたりですね、いい服を着てみたりっていうのがあると思うんですけど、なぜか車が残念という方はね、少なからず見受けられるわけですよね。で、車がですね、こういうふうな、おしゃれな車に乗ってるっていうと、トータル的にですね、ライフスタイルとしてこの人すごくやっぱりおしゃれだよねというね、思っていた思えるようなこのスタイリングとこの色合いっていうのがあるかなというふうに、改めて見てですね、そのようにこう感じる、カラーリングだなというふうに思います。あとはですね、外装の状態を見ていきたいと思うんですけど、この車ですね、大きな傷っていうのは特にないです。で、外装のですね、そのツヤ感っていうのも特にこれどっかが剥げてるとかいうことではないんですけれども、新車前としたですね、ピカッとしたクリアがもうバチッと効いた状態ではないのかなという感じですね。ただその同年式他車と比べてこの車の程度が悪いかっていうと、そんなことはなくて、程度としてはですね、中の上というぐらいのレベルじゃないかなというふうに思います。で、ライトのですね、くすみとかも特にありませんので、そのあたりもですね、ポイントが高いかなというふうに思いますね。で、横の方をちょっと見ていきたいと思うんですけれども、タイヤの目もですね、結構ありますね。おそらく 7.5 分山ぐらいのイメージですかね。だからすぐに交換する必要は
ないかなというところですね。で、横の方をこう見ていきたいと思うんですけれども、最近でこそですね、クーペスタイルなんですけど、ドアが4枚ある BMW の6シリーズとかですね、グランクーペという言い方をするんですけれども、実はですね、この グランデプントっていうのはですね、その走りじゃないかなと私自身はちょっと思ったりするんですよね。本来だと3ドアのハッチバックなんですけども、形自体が美しい形を残しながらきちんと4ドアがあるというですね、いうようなこのコンセプトっていうのは当時やっぱ新しかったというふうに思いますね。で、横の方のですね、傷もちょっと見ていきたいと思うんですけど、車自体結構綺麗ですよね。ちょっとしたそのこういう擦り傷みたいなものもあるんですけど、これはですね、全然取れるぐらいのレベルなので、もう全然問題ない感じですね。後ろもぶつけた跡とかもありませんので、車としてはですね、後ろの方も上のルーフもこうガラスのルーフになってるんですけど、すごく綺麗に乗られているので、まあ、実際に見ていただいても、あ、この車ダメだねっていうふうには思われないんじゃないかなというふうに思いますね。運転席の方ですね、ちょっと運転席側回ってきました。こちらもですね、ちょっと横から見ていきまして、これもね、大きな傷もなくへこみとかもありませんね。車全体としてはですね、実際に見に来ていただいても、あ、ここにこんな傷があるっていうのはですね、目立つ傷っていうのは特にないのかなという感じですね。この車ね、大概こういう車ってのガリ傷がね、ガリガリある車が多いんですけど、この車はね、最小限かなと、ゼロではないですよ。もちろんこういうところでね、ちょっとあったりはするんですけども、割と許容範囲の感じで、傷でのマイナス点っていうのは大きくないというふうに言って、過言ではないという感じだと思いますね。はい、それではですね、ちょっと内装を中身見ていきたいと思います。開けていきますとですね、シートがですね、このフィアットのシリーズのシートってすごい質感がいいんですよね。このファブリックの質感っていうのは何ですかね、布なんですけど汚れがつきにくいっていうんですかね、表面がね、ちょっとプラスチックのような布の感じなんですよね。なんとも表現しにくいんですけど、要は耐久性があって、なんかこう汚くなりにくいというか、そういう感じの質感のファブリックを使ってますね。で、乗っていました。上がですね、このようにダブルのサンルーフが、ついています。で、まあ、こんな感じでですね、手動でやるんですけど、あとこう開け閉めに関してはですね、ちょっとエンジンかけていただいて、まあ、作動も問題がないですね。で、後ろはですね、こう開け閉めはできないんですけど、まあ、上にやることでこう光を取ることができるという感じですね。もう見るからにすごい楽しい感じの車というイメージかなというふうに思いますね。で、シフトはですね、このような形になってまして、今ですね、ニュートラルになってます。で、普通に運転する場合にはこのようにしていきますと、この状態で今オートマチックになってまして、横にもう一回引きますと今度マニュアルっていう風になってきます。で、バックはですね、このような形でリバースに入っていくと、止めるときにはニュートラルに入れて、シートベルト、サイドブレーキを、引くというような感じになりますね。で、居住スペースはグランデプントになってからですね、後ろのスペースがある程度広くなりましたってことがあるんですけど、やっぱ前もですね、乗った感じの大きさっていうのは、このコンパクトなプントに乗ってるっていうイメージは本当にないというぐらい広さを感じる感じになってます。ただね、上のこうヘッドクリアランス自体はですね、ものすごく大きくあるわけじゃないので、そこはですね、まあこんなもんかなというような感じです。身長がですね、180センチ以上の人が乗られると、ちょっとね、シート自体のアレンジをちょっとこう下にこう
あの落としてみたりですね、することもできますので、まあ、そんな形で調整をしていくというような感じになってくると思います。あとメーター周りもですね、飽きの来ないデザインっていうところがあると思いますね。まあ、左側にスピードメーターがあって、右側の方にタコメーターがあるというような感じになってます。で今オーディオはですね、1D のオーディオがついてまして、でこれ USB がついてますので、 USB の中にですね音源なんかを入れていただいて、音楽を聴いていただくこともできるというような感じですね。内装ですね、やっぱ外もそうなんですけど、乗った感じもですね、やっぱおしゃれなイメージっていうのはすごく踏襲された感じの車かなというような印象ですね。あともうダッシュボードとかですね、この周りもこう劣化された感じっていうかね、まあ、そういうのが本当ないので、綺麗に乗られている車かなというような印象ですので、これもですね見ていただいても安心して乗っていただける、気に入っていただけるコンディションじゃないかなというふうに思います。はい、リアの方ですね、ちょっと乗っていきたいと思います。一応このグランデプントになったことで後ろもですね、4人乗れるっていうふうになったということなんですけど、今ねシートを普通に先ほど運転してた状態にしてるんですけど、後ろはですねそんなに広いというわけではやはりないですね。フォードワンになったということで利便性は確かに高まってるとは思うんですけど、まあ、普通に前に174センチぐらいの人が、まあ、普通に余裕を持って運転をすると後ろはこんな感じになりますので、まあ普段から後ろに常に乗れるというような感じではないかなという感じですね。ヘッドクリアランスもですね、もう上ちょっとついちゃいますもんね。だから女性だと問題ないですし、男性でもまあちょっとした市内の車でちょっと送ってもらうとか、まあ、そういう時くらいだったら、実用性としては問題ないのかなという感じですけどね。はい、そんな感じです。はい、ちょっとねリアの開けていきたいと思うんですけど、リアですねこう開ける場所がちょっとないんですよね。パッと見た時にですね、でここのボタンを押すとかね、プジョーの307とかですね、307の丸のところを押すとパッというふうに開くんですけど、普通にちょっとね開けようと思ったらこのキーでね開けるしかないかなと。あとは前にちょっとボタンがあるのかもしれないんですけど、やります。でこれを開けていきますとこういうふうにですね上がっていきます。で中のですねトランクのスペース自体はやはりグランデプントになって広くなってますよね。結構広さとしてはここからここまでっていうのが、まあ、1メーターまではないにしても、まあ、そこそこの広さっていうのが確保されてるかなという感じですね。これを中に倒していきますとかなり広い空間がまたできてくるという感じですね。はい、ちょっと走らせてみたいと思います。今ですね、マニュアルモードで走ってます。でこうシフトでですねこのように上に上げるとシフトアップという感じでですね、しています。結構小気味よくですね運転しててすごく楽しい車だなという感じですね。うん、エンジン音これ聞こえますかね。おお、いい感じですねこれ。そこそこやっぱ、まあ、馬力もねそんなに非力なパワーっていうわけではないからですね、そこそこ乗っててもですねドライブも楽しめる感じじゃないかなというとこですね。いい感じです。あとハンドルがですねこの本側のハンドルなんですけれども、この結構こう太めのグリップっていうのがですねちょっとスポーティーな感じでいいかなと思いますね。でこれ2速3速って上げるときにこうアクセルをこう合わせていってあげる感じですね。上げたときにアクセルをちょっと戻してで踏んでいくという感じですね。お、走ってると弊社の看板があるじゃないですか。これちょっと見てもらっていいですか。これね最近リニューアルしたんですけど、まあ輸入車ディーラー販売実績信頼度ナンバーワンを目指しますっていうふうに書いてますね。大きく出たなっていう感じですけど、
まあ、それあの看板もですね、まあ、フィアットのチンクエチェントというですねフィアット500をあの採用しております。前はですねフェラーリとかですねあのベンツの SLR とかですね、まあ、そういったのの写真が、まあ、看板で使ってたんですけど、よりですね、まあ、おしゃれにファッショナルブルに、まあ、身近に感じられるこのイタリアのこのフィアットというのをですねちょっと使ってみたんですけども、あの乗っててですね本当こうコンパクトながらあの小気味よく乗れるっていう、普段の足としてはですねあの本当に楽しい感じの車だなというふうに思いますね。でアルファロメオとかですね、まあ、年式がさらに 7,8 年落ちるとエアコンっていうのがもう夏場はほとんど効かないっていうふうに言ってもこう過言でないというですね、状態だったりとかして、アルファロメオを乗る人からするとですね、もうそういうところにあまり期待をしないという方も少なくないんですけれども、これエアコンがですね、非常によく効きます。まあ、当たり前に感じられるかもしれませんけど、実は当たり前ではないというところでして、あのそのあたりもですね、結構ポイントが高いなというところですね。あとですね、今シフトをオートマモードにしてきました。これ走りながらでもですねオートマモードに変えることもできます。オートマモードに変えますとあのもう全くさっきアクセルを少し戻すとかですねいう作業も全く必要なくなりますので、あの誰でもあの気軽に乗っていただけるというような感じになりますね。結構ねあのオートマチックでも今 CVT とか、まあ、無段階変速と言われている車があの国産なんかでも結構多いと思うんですけれども、あのこの車の場合はですねあの普通にこうあのオートマチックでもちゃんと1速2速3速っていう風にですねこう上がっていく感じのオートマチックなので、あの CVT になられている方はですねちょっとこう違和感を感じられるのかもしれないんですけれども、まあ、車らしいあの車を運転してるよっていうのをですね、こう実感できるような感じじゃないかなと思いますね。電気自動車のですねテスラとかあんまり乗られた方っていらっしゃらないとは思うんですけれども、ああいう車に乗るとですねあの本当ラジコンをに乗ってるような感じなんですよね。出力も普通エンジンだとバーッと上がっていくんですけど、あれ最初からもうフルスピードでボンとパワーが上がりますから確かに速いんですけれども、あの車じゃないっていう感じがするんですよね。一応タイヤがついてて車なんですけど、ちょっと車としての楽しみ方っていうよりはなんかラジコンでかいラジコンに乗ってるなっていうですねいうような感じなんですけど、これはね運転してても本当に楽しい感じですね。日常のですねやっぱりこう相棒っていうか足っていうかですね、まあ、そういう車を選んでいくときに、まあ、単なるその機械っていうことではないなんかこう親しみやすさというかそういうのですね、特にあのイタリア車なんかはあのなんかそういう存在になりうるようなですね存在感というのを絶妙にこう出してくるなというふうな感じがしますけど、この車はまさにですね、まあ、そういったあの感じの車かなというふうに思いますね。まあ、どんな人がね一番乗るといいんでしょうね。女性でももちろんいいですし、男性でもこの車を乗られるとですねあのなんかこうスマートでおしゃれでかっこいいというねあのイメージじゃないかなというふうに思いますね。はい、いかがだったでしょうか。このグランデプント、特にですね私自身は GGR のデザインのこの車っていうのがですね、なんと、まあ、こういう金額で買えるようになったっていうのが感動的だなというふうに思いました。試しにですね、弊社で出している金額でですね国産車等でですねまあ、グーネットとかカーセンサーで調べていただいてですね国産でどういう車を買えるんだろうっていうのをちょっと調べてみていただくとこれほどの魅力のある車っていうのがそうたくさんないなっていうふうに気づくと思うんですよね。車を買うっていうのとかお金を使う何かを選ぶっていうのはやっぱり価値観っていうのが影響すると思うんですよね。価値観っていうのは言い方を変えると優先順位っていうことになるわけですけれども、まあ、ブランド物が好きな方とか綺麗に着飾りたい方とか
機能性を気にする人とか、その人の大事なものによって服装っていうのも変わったりするじゃないですか。毎日スニーカーを履いてる人もいますし、毎日革靴を履いてる人もいらっしゃると思うんですけれども、この車を選ぶっていうのはやっぱり日常のですね、足となる車の中にも機能性とともにですね、やはりデザインとか美しさとか楽しさっていうのをやっぱり選ぶっていう優先順位がですね、そこにある方がやっぱり選ばれるんじゃないかなというふうに思うんですね。ぜひですね、多くの方、皆さんにどうですかこれはっていう車ではないっていうのはもう重々承知しています。実際に輸入車を買われるっていう方はですね、全体の 6% というふうに言われてますから、 94% の人にとってはこの動画を見てもですね、あ、いいね、おしゃれだね、でも国産のこれがいいよねっていうのが一般的だっていうこともあるんですけども、その 6% の中でなおかつイタリアのこのコンパクトカーであるグランデプントをこう選ばれるっていうですね、数少ない人たちにですね向けたメッセージというふうに思いますけど、それがですね必ず ある一定の確率で、いらっしゃると思いますので、ぜひですね、ピンときたらお問い合わせをいただければというふうに思っております。皆様からのお問い合わせをお待ちしております。